こんにちは、作り置き食堂のマリエです。今日はこれ、ツイッターで話題沸騰中のホットサンドメーカーを使ってケンタッキー風のフライドチキンを作っていきます。このホットサンドメーカーの何がすごいのかというと、圧をかけて焼くことができるので、フライドチキンがますます美味しくなるんですよ。それでは材料を紹介します。手羽元6本、だいたい 360g です。小麦粉、味塩コショウ、オリーブオイル、オールスパイス、ニンニクと生姜はそれぞれチューブのもので大丈夫です。ではまず最初に手羽元をポリ袋に入れます。そうしましたら、この味塩コショウ、これを使うことですごく味がケンタッキーに近くなります。では小さじ1/2よりもほんの少し多めかなぐらいに入れます。よく揉みます。はい、味塩コショウが全体に馴染みましたら、ニンニクと生姜のチューブを入れていきます。それぞれ4センチくらい入れます。揉み込みます。では小麦粉を大さじ3入れます。小麦粉はすり切りで大さじ3です。小麦粉を入れましたら、オールスパイスも入れます。オールスパイスは入れるとすごくいろんなスパイスの香りが加わって、よりケンタッキーに近くなるんですけど、小麦粉を入れた後にオールスパイスを小さじ1/4入れます。全体をよく揉んでなじませます。小麦粉を大さじ3入れますと、どうしても粉が余ってしまいますので、オリーブオイルを大さじ半分入れて、すべての粉を衣としてつけるようにします。よく衣をつけるには卵を使うと思うんですけれども、このレシピの場合は卵ではなくオリーブオイルを使って衣をまとわせていきます。あとホットサンドメーカーを使うことで使用する油がトータル大さじ1で済むので、すごくヘルシーに仕上がりますね。ではある程度衣をまといましたら、オリーブオイルを大さじ半分入れます。オリーブオイルを大さじ半分入れます。オリーブオイルを大さじ半分入れてなじませます。それでは焼いていきます。最初に手羽元を使う時のポイントなんですけれども、冷蔵庫から出してすぐのものを使うよりは室温に10分ほど置いておいた方が火が通りやすくなります。では大さじ半分オリーブオイルを敷きます。では手羽元を並べていきます。細い手羽元の場合は7本入りますが、今回は中くらいのサイズなので6本ですね。だいたい6、7本でホットサンドメーカーがぎっちり埋まる感じになります。では蓋を閉めます。ホットサンドメーカーの蓋を閉めましたら、このストッパーを止めます。止めましたら加熱します。弱火よりの中火でまず片面を4分焼きます。2分くらい経つとジュージューバチバチといい音がしてきますね。ではひっくり返します。ひっくり返すときには油がこぼれる恐れがありますので、このように耐熱性のお皿やボウルなどの上で使うようにしてください。アルミホイルなどでも大丈夫です。ひっくり返した後、弱火よりの中火でまた4分焼きます。では両面焼きましたら、一旦開けてみて焼き色を確認します。あ、ちょっと焼き色が弱いですね。もう片面も確認します。あ、こちらは先ほどよりは焼き色が強めについていますね。ここからさらにケンタッキーに近づけるために焼き色をしっかりつけていきます。先ほどまでは弱火よりの中火だったんですけれども、しっかりと中火にしまして、追加で 1、2 分焼いていきます。では焦げないように1分焼きましたので確認してみます。繰り返します。では焼いてみます。お、しっかり焼き色がついてきてますね。またひっくり返しまして、追加で強火よりの中火で1分ほど焼きます。ホットサンドメーカーを使って圧をかけて焼くことによって、より一層ケンタッキーフライドチキンに近い感じになります。また油の使用量を大さじ1に抑えることができます。では片面も1分しっかり焼きましたので開けます。わっ、すごい、めちゃめちゃしっかり焼き色がついて美味しそうに仕上がりました。これで完成です。
今日は、ツイッターで話題沸騰中のホットサンドメーカーを使ってケンタッキー風のフライドチキンを作っていきました。このホットサンドメーカーを使うことで油の使用量が大さじ1に抑えられて、またこんがりとジューシーに焼き上がります。実際に作っていただきましたら、ぜひレシピでタグ付けしていただけると嬉しいです。ぜひチャンネル登録とグッドボタンをお願いします。またねー。